ラムにないものがレムにはある。それ認めてこうぜ。レムは優しくて努力家で一生懸命で、あとラムより胸が大きい。レムがいてくれてよかったよ。ありがとう。泣くなって。俺の故郷じゃ来年の話をすると鬼が笑うっつんだよ。だからさ、笑えよレム。笑って未来の話をしようぜ。とりあえず明日のことからでも。明日のこと、笑いながら明日って未来の話をしよう。俺鬼と未来の話をすんの夢だったんだよ。鬼がかってますね。だろ。